若干風強いな。お、来た。やばいやばいやばい、危ねえ。やったー。やっちまったやっちまったちゃんと取れてなかった。バカチンやな。いやでも釣れてよかったウケるおっしゃ、来たかな。お、来てる来てる。ごめん、抜き上げる。持ち帰るから。言い方ごめんね。うわ、綺麗。イワナちゃん。サイズは20ぐらいかな。うわー、やっぱり綺麗だな。かわいい。海の魚と違ってやっぱりね、すごい綺麗なんだよね。よし、いただきますか。来たかな。いるいる。おっしゃ。
うおい。いやー、やっぱりすごい綺麗。ごめん、ちょっと血出ちゃってるね。イワナちゃん。サイズは20前後ってとこかな。わあ、ちょっと休憩するか。ああ、よいしょ。よいしょ。あーし。全部しけってんな。まだいけるかな。いや、微妙。よし、吸水させてと。いただきます。あ、いるねー。あ、うそ、逃げられてる。バカか俺は。おっと。ご飯は完璧かな。うん、うめ。
ともうすでにかじってあるけど、いただきます。うめえ。あっつ。うまい。うまっ。ごちそうさまです。はあ、2時半か。お茶だけして帰ろうかな。やーべ、超落ち着くなこれ。ああ、片付けていこうかな。よいしょよいしょ。よし、メスティン持ったし忘れ物ないね。オッケー、帰ろう。うひー、よいしょ。よし、よっと。ああ。